なんか疲れた2日間だったな。治るどころか悪化してるし。帰ってくれてよかった。何の音だ？もしもし。ああ、久しぶり。ちょっとね。またって、そんなに俺頻繁じゃ。まあそっか。そうだね。兄さんは元気してる？いや、そうだけど。明日？いや、でも今さ、ちょっと風邪ひいてるし、兄さん来てもらっても、おもてなしもできないからさ。泊まり？一週間？そんなに？うん、うん、うん。ああ、そうなんだ。ああ、そういうことか。うん。でも、俺んちベッド一つしかないけど。一緒に寝るっていう広さは、わかった。わかったから、うん。ごめん。じゃあ、うん。駅着いたら連絡してくれたら、それでいいから。わかった。いや、大丈夫だって。何もないから。本当に何もない。それじゃあ、また明日。マジか。1週間兄さんが来るのか。ちょっと厄介だな。とりあえず、あいつらに連絡はしないようにっていう連絡を、ダメだ。頭回ってないや。まあ、兄さんと鉢合わせることさえなければ大丈夫だろうと思うんだけど。あの人もだいぶ、ブラコンなんだよな。明日までに少しでもちょっと風邪治しとかなきゃな。寝よう。ダメだ。やあ姫、今日の動画も楽しんでもらえたかな？君に会えるの本当に嬉しいんだ。次また俺に会えるまで俺のことをたくさん考えててね。浮気なんてしたら許さないからね。それじゃあまた会おうね。